1, 2, 3, break it down! バーミリオンは10年前、組織が崩壊する直前に身を隠した。ある日、バーミリオンはジェラード財団が私生分を集めることを目的に再び東進ライブ会を開くという情報をキャッチした。私生分の秘密を知っていたバーミリオンは私生分を手に入れるために密かに動き始めた。バーミリオンは私生部の一つ、玄武の盾を持つ玄魔を利用しようと考えた。彼は玄魔に戦闘ロボットのバンブーを与えた。だがバーミリオンはバンブーに私生部が揃ったら玄魔を抹殺せよという極秘命令を出していたのである。こうしてバーミリオンは組織の復活とエイジへの恨みを晴らすために、密かに東進大部会の会場へと向かった。使っても勝ちゃいいんだよ、勝ちゃ。Thank you.
手を使ってもカチャいいんだよ、カチャ。Thank you.
どんな手を使っても勝ちゃいいんだよ、勝ちゃ。Thank you.
消えろ。闇に包まれるのだ。お見舞い、あの恩分背負わせよう。